ひびひびびびおぼもぼぼてべいびるぶんだばけべわかる？わからん。全然何言ってるかわからない。本当。とりあえずね、小さい頃から始めて少しだけ、まあ、特技と言えるのは、まあ、書道みたいなことがあるんですけど、どうしてもね、なかなかこう、うん、それもハマるとこうなんかこれも違うあれも違うってなっちゃうんでね、どうしても続けられない。そうだな時々くだらないんですけど、バビブベ言葉って知ってる？あ、知ってます。シビテベルブ、すごい。あ、例えば長のめいだったらナバガバのぼめベイビーっていうのね。うわ。で、本木雅弘だとモゴトブキビマバサワヒビロボテベユブンブンテベスブヨボラバカバラバコボノボババビビブブベベコボトボババオボナバンブンマダバレベカバトボキボブユブブデベキビタバラバイビビナバトボヒビヒビビビオボモボボてべいびるぶんだばけべわかる？わからない。全然何言ってるかわからない。本当。だから正々堂々清らかなる傑作っていうのもセベイビセベイビセベイビドボブドボブキビオボラバカバナバルブケベッサバクブって言うんですよ。ほほ、まあだからこのバビブベ言葉を広めていこうかな。サバンブトボリビービイベベイビエベモボンブって言うんですね。今はなんて？サントリーイエモンサバンブトボリビービイビエベモボンブ、これバビブベ言葉です。それすごい。でもさ、聞いたことない？なんかちょっとなんかちょっとあるギャルの中では、はいはい、バビブベ言葉がなんかちょっと再燃したっていう話を聞いたことがあって、ちょっとほぼんぶとぼうぶはかばのぶじゃぼうたばちびとぼうはばなばしびてべみびたばかばったばんぶたばけべでとぼろぼうまばばいびいびはばばいびおぼしびまばいび、はい、全然わかんないすごい、ちゃんと字幕つけてくださいね。すごい。ちょっと次お会いできるまで私も練習してきます。だから母音の後にそれと同じ音のバビブベがつけばいいんです。な、あ、なだったらば、なば、なば、そう、がば、がば、のぼ、ぼ、おお、そう、なばがばのぼ、めべいび。え、でもすっごい頭の体操ですね。うん。すごい。練習しよう、はい、だからバビブベ言葉を広めます、はい、おお、楽しみにしています本当に面白くないんですけど、私物件探しが趣味だった時がありまして、それを知ってる友人たちが引っ越したいってなったら必ず連絡が来て、予算はいくら、うん、ここの条件は絶対に譲れないで、地区はこのぐらいがこのぐらいの地区がいい、地域がいいって送られてきて、探して送るっていう役割を今でもやってるので。すごい、はい、すごくこうなんかあれなんだ、言われた条件の中でコーディネートしていくとか探していくとか、はい、それでなんかあの子だったらこういうの好きそうだなとか、そういうの考えるの好きなんだ。はい、なんかこの子は多分白が貴重な部屋が好きだろうなとか、あ、でも意外と畳のお部屋が好きかなとか考えながら見るのがすごく好きで、なのでちょっとそれは広めていきたいですね。すごいです。これこのくらいのこうなんか立派なこの縁側がついて、この庭がついて、この間取りだったらおいくらぐらいですか？場所によりますねなかなかいい値段すると思います。そうですよね、はい